名したっていう理由が、まあ、リスペクト、本当かっこいいと思うんですよ。その牙城を崩しに行きたいなって私はちょっと思ってたんですけど、やっぱりアジョレボは強いなって体で感じたし、私もアジョレボ本当に大好きなタッグなんですよ。強いし綺麗だし、もう本当に尊敬するタッグだからこそ、ベルトとそのアジョレボからベルト取りたいなって思ってるし、ね、底力あるってことを28日のコラケンで見せつけてベルトを巻きたいなって思います。はい、爆破をそっちのテンションがあるのは分かるんですけど、まあ、煽っといて言うのもあれですけど、ね、ちょっと集中力足りないんじゃないかなとは思いますね。悲しかったわ、マジで。そんなんだっけって感じですね。いや、逆指名してなんか、いや、しない方が良かったかなって思ったんですけど、でもやっぱり鈴木すずを倒して次に進みたいので、逆に血まみれにさせてやりますよ、自分が。大前提、そもそも IC とそして FMWE の、電流爆破ね、両方大事ですから。私はどっちが上とかない、両方大事です。何をされるんですかね、5秒のうちに前回のベルトを挑戦した時は鈴の音色をこうお客さんに届けますとかって言ってたんで、今回は鈴木鈴の血液をお客さんに撒き散らしてやろうと思います。